拓也さんがやってきました。昨日、人狼の襲撃は失敗しました。では、議論開始してください。いいね、どうぞ。ありがとうございます。グレーだったらすごく、あの、ね。うん、ね。のりちゃんそれ、違います。違います。すいません。あやかちゃんだと思ってて、かばってくれたの。うん。なんだけど、なるほどね。1、2、私違う。そう、多分チョコやな。多分本物なんだ。うん、申し訳ねえ。私は村人だったから疑われないように、そのまま下がってればいいやって思って、人間の精査をしようって思ってたんだけど、立つ必要ない。で、鳥ちゃんが本物なんだと思ってたから、撤回する、撤回とか。やっぱ立つ必要なかった。チャコちゃんだね。だから、チャコちゃんでしょ、ね。でも、チャコちゃんが死んだった場合、めっちゃ気になるのが、私がチャコちゃんとの二択にしてほしいって言って、その時、まあ、チャコちゃんは投票権を持っていたから、私が占い師だからやめてほしいって言えたタイミングがあったのに言わなかったことが、ちょっと私は本物だったら引っかかっちゃうなって思っちゃった。勝てると思ったから。勝てると思ったからかな。でも、人じゃないんじゃないか。だって、占い師がいない。そうだね。霊媒も出てきてない。霊媒師もいないと。霊媒師もいないの、ね、二つとも。あ、いや、霊媒影の可能性はある。だから、チャカ見てたら言うんじゃない霊媒師。そうだね。そうだね。そうか。チャカチャカ死んだと思う。あやかちゃんより視点がめっちゃ死んだと思う。うん、そうなる、そうなるとね。まずいちゃんがわからない。ね、ごめんなさい。まずいちゃんが、すごい確証で、確証でした、昨日。確証だけど、確証人間っぽいから下ろして大丈夫かなと思って、うん、私めっちゃ素人だと、自分では思われてると思ってたから。面白いから、なんかちゃんがわからない。昨日、サーサに入れた人をちょっと洗いてもいいですか、私。ゆかみ、ゆうな、ちゃっこ、ちゃっちゃんの二人が、マックスにいるのが。ゆかみに入れたのが、たまちゃんが。チャコちゃんが向いたりとかってなさらにないから、うん、昨日の時点で私、あやかサラサを結構追った。一緒だよね。サラサちゃんが、あ、決めたからね。二択にしたいって言った時点で誰かを守ってるんだって思った。うん、かつ、私に入れて、三票にすることもできたんだけど、うん、私はスケープボート1にして、一番釣れなそうな白くなったチャコちゃんを釣りに行ったのかな。チャコちゃんって昨日人間らしかったかな。人間らしかった。私は怪しいと思って嘘したから、サラサが人間に見える。サラサの方が人間っぽい。そこが結構違ってて。そうか、そこが違うのか。うん。なんだけど、なんか事実としてサラサちゃんと繋がるのが、うん、私はボドちゃんも繋がると思ってるから、投票だけを見るとね。うん、まあ、そうか、ミカミンちゃん、うん、私、まつりちゃんが繋がる。で、ミカミンだと、うん、まつりちゃんと私と繋がるのか。うん。うんうんうん、そっか。あ、え？で、ミック、まつりちゃんだと、うん、多分全部あり得て、私も全部あり得る。申し訳ねえ。ただ、私は、ただの人間の私を一旦占いして仮定、いきなりしたまつりちゃんを結構疑えなかったから、まつりちゃんの言うことは昨日はすんなり入っちゃってきてて、ちゃこちゃんが占い師だとちょっと考え直さなきゃなって感じかな。私はね、あやかちゃんのことは占い師じゃないと分かってたよ。まつりちゃんが占い師だと思ってたけど、なんか、普通に村人だと思ってたから、なんか、言わなくていいかなって思っちゃった。そう。その方、絞った方が絶対強いと思っちゃって。占い師ではないっていうのは分かったけど、狼の可能性。狼だと全然思わなかった。思わなかった。私も、鳥ちゃんが持ってるんだなと思ったんだよね、あやかちゃんが。鳥ちゃんがどう見ても死んだなと思ったから、まつりちゃん守るために言い続けてるのかなと思って。なんか、まつりちゃんが人間だと思うのが一個あって、うん、もし、まつりちゃんが狼なんだとしたら、私目線ね。うん、白先で私って結構言いやすくって、下がりやすかったと思っているから、うん、あのまま私だけを下ろして立ち続けたことが結構人間らしく思えちゃってる。うん、私、投票されそう、うん、私、あやかちゃんとまつりちゃん。あやかちゃんが狼だったら仲間下げませんよね。私、サラサちゃんに行くと思う。マジで、あやかさらさ。あやかさらさか、ここか、ここ。そうね。じゃあ、皆さん、投票に移ってください。お願いします。私、あやかちゃんに行こうかな。あやかさらさも追ってるんだけど、あやかちゃん結構筆頭に狼市考えてて、で、そのあやかちゃんが今、今日、まつりちゃんすごく変わったから、まつりあやかもあり得るかもっていう意味で、どっちも、どっちにしてもあやかちゃんが筆頭になるかなと思ったので、あやかちゃんに。投票します。サラサちゃんに投票します。これで私が人間なことが確実だと思っていて、まあ、ほのちゃんとは繋がるんだけど、ほのちゃんがずっと私を疑うって発言をしていて、私がまつりちゃんと、例えば二人の人狼で初日にあのような発言をしたかどうか、ミカミンが今私に投票してきて、私が今サラサちゃんに投票しているから、確率的にサラサちゃんは全然ある位置だからサラサちゃんに投票をします。私は人間なので投票しないでほしいです。
投票します。サラサちゃんに投票します。あやかちゃんのことも疑ってはいるし、まつりちゃんのことも疑っているけど、順位で言うとあやかちゃんよりもまつりちゃんの方が上かもしれない。鳥ちゃんのことをかばってるように見えたのは確かに私も見えたから。以上。はい。じゃあ、あやかもサラさんの人間だと思っていて、あやかちゃんは昨日、占い師っていうのはとりあえず仲間とか後ろ先とか言って下げることができたのにそれを掴まなかったことが誰とも仲間で結構ありえないと思っている。サラサはやっぱり、チャコと二択でいいよって言ったのがオオカミで言ってると私は思えなかったの。村人で言ってると思ったからどっちも人間だと思っていて、三上に投票します。トリちゃん信じてるのでみんなと信じてるのでトリちゃんに任せます。投票します。決戦でいいと思う。鳥ちゃんが私の決戦相手を決めるでいいと思う。絶対に人間だと思ってるから、まつりちゃんに投票します。こんな狼いないと思うんですよね。サラサは人間だと思ってる。で、あやかちゃんもまつりちゃんが言ってた通り、狼で占いのようなふりをするんだったら仲間を下ろすべきだと思うので人間だと思う。その意見でまつりちゃんも人間だと思ってるから、三上さん、ほのちゃん。三上さんに対します。それでは本日、サラスちゃんと三上の決戦投票になります。サラスちゃん1番、三上2番となります。決まったら手をグーにして前に出してください。よろしいですか？いきます。3、2、1、トン。1番サラスちゃんに入れてる人、1人、2番三上に入れてる人、3人。では、本日三上が転校となります。お別れの言葉をどうぞ。あやかちゃん、マジであるかも。って思ったのが、しめしめって思ったんだなと。1日目に、なんだっけ、スワラスが寝てたから、しめしめと思っていた狼であって、やっぱり今日のまつりちゃんの、あやかちゃんへの可愛方、あやかちゃんのまつりちゃんへの可愛方を見ても、結構つながりがあるかなと思った。みんなとして引っかかるのは、初日にまつりちゃんがあやかちゃんを仮の占い師としたこと、だけだと思うので、そこさえ解消できればこの二人追えると思うので、追ってほしいなと思うかな。さらさ今日でちょっと白くなったと思いました。以上です。それでは恐ろしいやるがやっていきます。皆さんおやすみなさい。恐ろしいやるが明け、朝がやってきました。昨日人狼に襲撃されたのは鳥ちゃんです。そして、勝負がつきました。人狼の勝利です。やったー！イエーイ！いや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 ごめんなさい。すごいな。ごめんなさい。私が間に合った。あやこちゃんの本当にごめんなさい。あやこは人狼でした。のーちゃんは騎士でした。やこは占い師でした。とりは村人でした。皆さん村人でした。みこみ村人でした。まつりは人狼でした。あー、そうか。占い師がびっくりしたのも。でも、そう。ふりちゃんがでも私に白って言ってるから、本物じゃないことは、そうだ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 ね。そうだ、恋愛師かなってずっと思って。かけてると思ってたんだよね、占い。そうそう。ないって思って。ごめんね、ちゃこちゃん。違うんです、みんな。でも、まさか取られるとは思わなかったんですよ、初日で。まさかね、ちゃこちゃん。白かった。ね。なんかね、このサラサとかが人間っぽくなっちゃったから。いやー、ちょっと端っこ二人にやられた。いや、もう、まつりちゃんが誰に言うんだっけ、三上と私とサラサって言った時に、三上人間だし、サラサちょっと人間っぽい。私は騎士だし、みたいな。私は騎士だし、そうなんだ。騎士なのは分かってたから、もう、ほのちゃんに、タッチしないって。言われたくないから。人狼って言わないようにして。ほのちゃんを触らない。はい。はい。今日の勝利は人狼でした。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。